これは河川敷で出会った二人の少年の物語である。いや、たまには散歩もいいな。うん、ちょっと、俺、置いてきましたよ。あ、違いますよ。え、じゃあこれ、さっき、なんか置いたでしょ。これ違います、僕のじゃないです。僕のじゃないです。いやいや、違う、僕のじゃないです。え、絶対うまいのじゃん、あれ。違います。置いてたしね。まあいいや。よくここ来るの？あ、ここ全然、あ、いつも来ますよ。いつも来てんだ。いつも来てんの、ここに。いや、俺たまたま来たけど。いや、ここ良くないですか？いや、ここジャリジャリジャリ、もういや、ジャリジャリ、それがいいんですよ。いや、小指舐める癖の人。これは河川敷で出会った二人の少年の物語で。いや、本当に一人なの、いつも。まあ、いつも一人で。いや、かわいそうだな。そっか、分かった。じゃあ俺これからさ、暇の時来るよ、ここ。本当ですか？うん、いいよいいよ、俺も暇だし。え、すごい優しい。いやいや、別に。いや、こんな優しくされたの初めてです。そう、本当にいないんだ、友達。さっきもエロ本拾ってくれ、あ、え、エロ本？え、違います。今エロ本言ったよね。いや、絶対、あ、お前のやん。いや、認めたでしょ、今。いや、絶対お前、いや、もう持ち帰っていいよ、別に。何も思わないよ、俺は。本当？こんな優しい人いるんだなって。いやいや、どこにでもいるわ。本当、僕、優しくされたの初めてで。もう僕、昔から一人ぼっちで。オナニーするときもずっと一人で。いや、オナニーは基本、一人でするものごめんなさい。いやいや、お腹減っちゃった。あ、そう、いいよ、いいよ。いや、軽食がフランスパンって、また突っ込まないといけねえのか、やだな。いや、いや、おにぎりかーい。え、おにぎりかーい。あれ、かーい。あれ、飛ばないっすね。飛ばないぞ。あれ、どうした今回。あれ、あれ、さっきも飛んだのにね、ちゃんと。操縦士さん、操縦士さん、あ、そう、あれ。この動画が面白いと思った方はチャンネル登録よろしくお願いします。いや、本当にお願いします。